皆さんこんにちは。ということで今回は第4弾ラスクラ飲みトークしていきたいと思います。はい、そしてですね、今回は、ラストクラウディアの最も大事な部分と言っても過言ではないところをですね、担当しているお二人をご紹介したいと思います。シナリオとかフレーバーテキストまでを担当している笹子です。よろしくお願いします。主に、ユニットの、中身ですね、設計とかを担当しているおにぎりくんと申します。よろしくお願いします。そしてモモンディにも来ていただいております。お願いします。モモンディです。はい、今回はですね、すでにお酒もいただいておりますけれども、4人でトークしていきたいなと思っております。改めてどんな部分をこうやられてるのかちょっと教えていただいてもいいですか？いろいろやってはいるんですけど、まずはこのユニットを新しく作りますっていう話が来て、そこに対して、個性どうしようとか専用スキルどうしようみたいなのをまず考えた後に別の人が実際のデータを作ってくれて、でそれを実際に自分らは入れ込んで攻撃力とかどれぐらい火力出すとか、そういった設計をしつつ、調整しプロジェクトのメンバーとかに使用という形で一回触ってくださいっていう風なことをやります。でそれで実際いろいろまた意見をもらって最終的にまた調整してリリースまでいくといった流れの、すごい緊張感が伝わってくる。いいですね。すごい硬さがありますね。ユーザーさんが一番気にされるユニットの中身を作っている人と言っても過言ではないというところで、もしかしたらね褒められるかもしれないですけど、めちゃくちゃ叩かれる可能性があります。放送タイミングの時のユニット次第。いややばいですよ。放送タイミングでちょっと荒れてたらもしかしたらおいおにぎりって書かれる。そして笹ポンお久しぶりですけれども、しております。改めてにはなりますけれども、どんな業務をねしてるのかっていうのをちょっと初めましての方ももしかしたらいるかもしれませんので、はい、そうですね。シナリオチームっていうのがラスクラの方にありまして、その中でメインシナリオとかサブクエストとかイベントシナリオとかあるんですけども、メインは中心やっぱり総監督の方がしっかりとやっているんですけども、それ以外の部分のイベントのシナリオでしたりとか、あとは図鑑のテキストですね、そこら辺の書いてもらってるのをチェックしたりとか方向を決めたりすることをやってますね。でもお二人ともチームはねいらっしゃいますもんね、お互いに。どれくらいいらっしゃるんですか？そうですね、なんだかんだいろいろ合わせて10人ぐらいはチームにいる感じですね。うちは8人ぐらいかな。スクリプトといってちょっと伝わりづらいですけども、アドベンチャーシーンを組むのが大変で、ストーリーの部分ですよね。あれはちょっとね、本当にぜひ作ってるとこ見てもらいたいぐらい大変なことになってやってそうですね。カメラワークからね、歩く歩数から BGM 流れるタイミングから全部調整してるんで、他のよくねある会社さんのアドベンチャーシーンとまたちょっと違った作りしてるんで、そうですね。ある種の職人芸的なところありますからね。ちなみにそれで言うとモーモンさんはディレクターじゃないですか。どういう立ち位置になるんですか？そうですね。このユニットここら辺が最もユーザーさんに気になるよねみたいなところをフィードバックしてで調整してもらって最後リリースに至るみたいな感じにはなってますね。でもディレクターはね大変ですよね。僕もやってたんで。そうか、そうですよね。僕が出た頃は自分で自分の作るシナリオのディレクションすればよかったんだけども、モモがなったんでどういうの作ってほしいっていうのが逆にガサがなったんで、大変なんだろうなと思いながら。いやでもすごい信頼してるんで、もう出てきたのすごいいいですね、オールオッケーみたいな感じになりますね。ちなみにどれくらいなのかなと思って、ID 数歴で言うと。僕はもう一番ね長いですからね。最初からずっといるんで、もう設立と同じぐらいですね。自分はちょうど今2年経ったんで3年目になったかなぐらい。ちなみに前職というか完全に全員初めましてっていう感じなんですか？一人だけ知ってる人はいるんですけど。そうなんですね。それ以外は全員初めまして。初めまして。完全に。どうですかチームの最初の印象みたいな。自分が入ったチームは結構真面目だなっていう感じがしました。しっかりやってるなっていう。一番こだわりが強いメンバーが多いから。こだわりは結構みんな強いです。すごいよね。ちなみにモモンさんは ID 数歴でいうとどれぐらいですか？僕は2年半くらい。でも元から笹ポンとかと付き合いはあるみたいな。そうですね。前職とかでもよくしていただいて。どれぐらいなんですか？10年くらい。そんな前ぐらい。すごい。10年ってことは20代だもんね。もう全然そうですか。そういえば総監督とはどれぐらいなんですか？多分一番長いのが僕で、
28ぐらいからだから19年とかか。わあすごい、まあ、約20年ぐらい、実際にこうユーザーさんに届くまでの流れっていうのはどういう流れでいくのかなっていうのがちょっと疑問で、こうユーザーさん的にはメインストーリーが気になるんじゃないかなと思ってますけど、いいですね。やっぱりメインは、総監督もしくは現場メンバーでプロットと呼ばれるこういう構成にしよう、ダンジョンをどこに入れようとか、外陸どこにしようって話を作った上で、そこに対してそこでじゃあどういう展開がするかっていうのを書いた後、ライターさんだったりとか、総監督本人とか僕とかが書いていって、書いたものをチェックとか当然して終わった後にそれをスクリプトと呼ばれるゲームを作るツールですね、ツールの方で入れ込んでいって演出を作って、その演出を入れるタイミングでやっぱり演出入れるとシナリオを変えたくなるんですよ。なるほどなるほど。例えば BGM とかを流してみると、この曲ここで盛り上がるなってところでいいセリフ持ってきたいときにちょっとセリフ足りないなだったりとか、ありますね。ちょっと長すぎるなみたいな。そう逆にやっぱ組んでみないと結構分かんないところがあって、逆のパターンもあって、もう長セリフでセリフで見るとかっこいい組み合わせなんだけど動きがないんでずっと一緒になっちゃうからこれ削ろうとか、そういうのも調整した上で作ったものを出すって形になりますね。メインシナリオの方に関しては。ちなみにやり直しみたいなのあるんですか？あるどころじゃないね。常にですよね。常に必ずある。じゃあ逆にすんなりいいねみたいなことは結構少ないというか。それもあるんですけど、一番嫌なのが、多分デザイナーさんとかもそうだと思うんですけど、まあいいかって言われた時の反応が一番悔しくて、なるほどなるほど。いいんだけどそれじゃ納得いってないんだろうなきっとっていうところは僕らも悔しんでやっちゃうっていう形はありますね。ちなみにさっき、デザイナーさんお二人に聞いてて、デザインをね書くキャラクターの書くときにあんまり情報がないっていうお話があったんですよ。それはキャラクターのイラストの方が先ってことですよね。場合があって、もうコンセプトがしっかりしてある場合は先にお伝えするんですけども、逆にそのイラストにある程度自由を与えた方がいい絵上げてくるとかあるんですよ。なるほど。予想もしなかったパーツとかなってると、これならじゃあこうシナリオ変えようかみたいなのもあったりするんで、そこはやり合いで面白いなと思って。どっちもすごいですよね。私イラストからも想像するのもすごいなって思いますし、なんか逆にこうイラストレーターさんとかが何もないじゃないですけど、大体のすっごいふわっとしたところからラフ描くのもすごいなと思って、やっぱり引き出しが多いので、彼ら彼女らもうすごい自分の中でかっこいいとかいいものをいっぱい持ってて、そこから多分引っ張り出してきてるんだと思うので、それ見て僕らもこの絵だったらこれ合うかなっていう、もう山ほどストーリーが頭の中にいろいろとあるんで、それを当てはめていくっていうような感じのことをやって、ももんとどうって言って。そうですね。そうなって、キャラクターの先にイラストがあって、そのどういうストーリーがあっての一番最後ってことですか？途中ですかね。ほぼ最初に近い。最初に近いですかね。ほぼない時もあるもんね。そうですね。もう見た目だけ上がっててどういう人かわかんないっていうのが結構ありますね。例えばじゃあ剣にしようとか近接型にしようとか、攻撃力特化にしようみたいなのは考えるってことですよね。そうですね。その前後のリリースされるバランスを考えつつと、新しいユニットの前にはどういうのが出るんだとか、その辺もいろいろ踏まえてどういうのでいこうかみたいなところを考えてやってるっていう感じですね。このキャラはどこに特化させようかみたいなのはいつもすごいこだわってくださってますもんね。ただね、いろんなユーザーさんからのご意見、厳しいご意見もいろいろもしかしたら今日のね姿が自負になるかもしれませんね。こうやって自負になるかもしれない。ありがたいです。大きな流れはモモンとね、総監督の方、ディレクターと総監督で考えた上で、属性ぐらいまではほぼ決まってる感じかな。そうなんですね。大体決まっているし、あと武器種とかも結構決まってるっちゃ決まってて、そこも一応ヒアリングがね来るんでね。ちなみにそのキャラクターってやっぱり月に大体2、3、4とか出る時があるじゃないですか。その振りはモモンさんがやってるんですか？基本的には大体この月にここではこのキャラクターを出します、ここのキャラクターを出しますっていうのをチームの人にお願いして、意外と結構好きなようにやってもらってるっていうのはあります。結構先の方までもう出てるので、そうですよね。でこれは誰がやるっていうのはチームの中で。ちなみに聞いてなかったですけど、どんなキャラを実際に作られたのかっていうのそう、それ大事。どんなキャラって一番大事ですよ。コラボ系は基本自分がやってますね。とその普通のやつの半分ぐらいが自分がやってる。最近だと何やりました？
最近は、某コラボのこれが放送される頃にはだいぶまだセクシー姉さんそうセクシー姉さん系のセクシー姉さんたち方たちをなるほどはいやらせていただきましたね。ラスクラキャラはラスクラキャラはグラッフルとかははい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 。ちなみにですけど好きなユニットとかっていらっしゃるんですか？一番好きなのは、一番最初のアリスが一番好きで、お、人型相当兵器、そうですね、自分がちょうどラスクラ始めた時にちょうどピックアップで出てて、でリリースされてた時で使ってすげえ使いやすくて強かったもんね。まあそうですよね、攻撃数も多いですし、それがやっぱ一番使って楽しいなと思ったんで、そこがやっぱ一番記憶には残ってますね。すごいプレイしてる。あっという間に上位陣に追いつくレベルでやってたもんね。ちなみにそのジョインされる前にはいリリースされてたってことですよね。それはやっぱこう調べてからやってはい、面接とかには臨むわけですか？まあそうですね、そんな感じですね。うちの会社がどういうのをメインで作ってるっていうのを知って、これやってるんだってところで、ちょっとやりつつ、いやでも絶対大変だろうなと思っていや結構大変でした。最初本当。いやそうですよね。でラスクラスキルとかがすごく多いじゃないですか。それを全部把握するアークもそうですし、で実際やっぱみんなとのやっぱ知識の差がかなり最初でかくて。スキル考える時とかもその辺でいろいろああだこうだあったりもしましたけどね、そういうのがあって最初本当苦労しましたね。でも私もプラウドフォースめっちゃいいですよって言ったら半年遅えよって言われましたよ。ちなみにそのこだわってる部分とか気をつけてる部分みたいなのはあるんですか？気をつけてる部分はやっぱり結構その組み合わせが多いのでこれとこれを組み合わせちゃうとちょっとやばいことになっちゃうみたいな。途端に入れますよね。そういうのがあるんで、これみたいな無敵じゃんみたいな。その辺はしっかりこれ大丈夫かなっていうところはしっかり考えて壊れないようにっていうところだけはもう常に意識をして、そのキャラだけじゃなくて組み合わせのパーティーメンバーとかで変わってくるってことですよね。パーティーもあるしアークもあるし、ちなみにアークはどうなんですか？担当されてるんですか？いやアーク自体は同じチームの人間が担当してるんですけど、自分はアーク自体は担当はしてない。そうなんですね。じゃあユニットメインですね。なるほどなるほど。サザポン的にはこう気をつけてるとかこだわってるみたいなのありますか？やっぱり図鑑の部分は結構こだわってる部分があって、書きすぎないようにというか、結構今回はだいぶ文字量多いんですけど、それでも想像やっぱり皆さんができる部分というか、残しておきたいなと思っていて、全部書いちゃうこともできるんですけども設定もあるんで、そうするとなんかそれはそれで読んで終わっちゃうなっていうところがあって、ああかもこうかもってやっぱゲームしてない時間が一番楽しかったりするっていう記憶が僕らもあるんで、そういうのをちょっと残しておきたいなっていう形は意識してますね。いいですよね。なんか想像できる部分がやっぱ残ってると、ゲームしててあの時の話を書くことが楽しかったんで、そういうのはなんか仲間内でできるといいなっていうような図鑑の作りにはしています。言い方あれかもしれないですけど、匂わせうまいですよね。そうそうなんか私でも気づかないその図鑑のかなり前にリリースしたところからちらっと出てくる一編みたいなのをすごいユーザーさんがねSNS とかで見つけてくださってる時あるじゃないですか。それ本当って思うんですよ。サザポン的に狙ってるみたいな、疑いから始まる有名じゃないのみたいな。まあでもそこまでねやっぱこだわってその先を読んでちょっと隠しつつも入れてみたいな。これがうまいなと思ってますけど。SNS に出た瞬間に一緒にやってるライターの別の方が、もうドヤ顔で出ましたって SNS 社内のチャットツールにたまに見てます。書き込んで、あ、よかった。やっぱ嬉しいですそうですね。見てもらって読んでもらえてるんだっていう。やっぱり文章とかねストーリーってうちの売りではあるけども、飛ばした人もそれはそれで遊び方なんで全然いいんですけども、見てもらえてやっぱ嬉しいなというの反応は見ておりますので、ぜひ反応ください。いや嬉しいですね。ちなみにですけど、だいぶね前から相関図が欲しいと言われてますけど、それについてはどうなんですか？相関図を社内でも作ったことがあるんですけども、ユーザーさんが作ってくださった相関図ありましたね。作ってくださってましたね。あれ社内ですっごい話題になりましたよね。あれの方が出来が良くてちょっと諦めました。あちらが良すぎて、いやこれでいいじゃんみたいな。なんか社内のやつすんごいいろんなところに千手観音みたいになってましたよね。そうしかもまだ出てない設定も書かれちゃってるんで、どこまでを伝えていいかがすごい危ない時があるんで、メイン側とまたね英霊側とがまたそうですね。英霊側もまた時代がバラバラなんで、確かに時代結構難しいですよね。もう大変です。本当にもうそこにそこが出ないように気をつけてます。あれこいつここ生きてないよなってたまにありますよね。なんかあれみたいな。でやっ
っぱそこはちゃんとリリース前に気づいて、まあみんなでちゃんとチェックしますからね。もちろん、それで言うとこう今まででまあいいことでもいいですし、やばいみたいなこともどっちでもいいんですけどあるのかなと思って、僕はもうリリースの時ですね、やっぱり出る瞬間の怖さというか、もうやっぱりオリジナル IP ってなかなかないんで、もう好きなものを作ってこれが本当に受け入れてもらえるのかっていうところのやっぱりあの時の反応はやっぱ嬉しかったですよね、みんな喜んでいただけるっていうところ。そうですね。プレイしてもね、プレイしてもまだ何かあるんじゃないかって心配になって、そうですね。実際いっぱいあったし、ありますしね。やっぱり社内でやってる人数とどんと違くなるじゃないですか。部下とかもね違ってくると思いますし、そこはまさにモモなんかがね、強いボス作ってもね、すごい頑張って作って、これはそうそうそれと思っても瞬殺されるの秒で終わるみたいな。ああ、なるほどなるほど。高難易度とかもねどんどん足していってますからね。基本ユーザーさんがやっぱ上を行きますよね。僕らそうの考えてると想像してる。そうおにぎりくん的にはありますか？印象に残ってるところは、悪いことなんですけど、自分が最初に設計した、某ユニットが、アリーナで大暴れしてるっていう。おー、なるほど。これはコメント欄がありますよ。一応想定はしてたんですけど、ここまでかっていうのはあって正直ってなりました。人権だったり、そうですね。そのキャラ名は言えないね。そうですね、言えないんですけど、そこはいいんじゃないですか。さっきの謎にしてもみんなに想像してもらう。多分大体の方分かられると思うんですけど、ちょっともうドキドキしてました。でもあれはでもある意味尖ってたから、楽しんでもらえた一因でもあるかなと思う。その時の環境をちょっと変えたかった的なところがあったんでやったんですけど、ちょっとやりすぎ。ちょっと後にやっぱね、いろんな副要素がありますからね。スキルとかアースとかパーティーメンバーとかね、さっきもありましたけど。ちなみにももさんは思い出に残っていることみたいなありますか？常にメンテナンスのリリースの時はドキドキしてます。そうですね。やっぱりちゃんと安全にリリースできるかなとか、これみんなちゃんと届いてるかなユーザーさんにみたいな、そこのドキドキはやっぱり大きいですよね。やっぱ不安だよね。なんかそうですね。自分たちでは自信持って面白いと思ってしてるけども、やりきれなかった部分も残ってたりするんで、そうですね。あとは純粋にサーバー怖いよね。そこはかなりこう長いこと運営しているんで、今はね、ある程度、一番最初はね怖かったですよね。今回もこんな感じでお届けしましたけれども、ちょっとお酒も入りつついろいろね聞けたんじゃないかなと思いますけれども、お二人にぜひ最後に一言ユーザーさんにね向けてなんかこうコメントいただけたらなと思うんですけど、どうですか？もうたくさんの方が遊んでいただいているのですごく感謝しておりますっていうところと、今後も末永く遊んでいただけたらなと、あといろいろ意見を SNS とか某掲示板とかでいろいろ書いていただけると、常に見てますんで、いい意見も悪い意見も書いていただけると非常にありがたいなというふうに思っておりますので、よろしくお願いします。じゃあささぽんお願いします。はい、おそらくこの放送時にはもう出てるのかな、はい、メルザの演奏は、はい、久しぶりに僕本人も書いたり部分があったりとか、かなりこだわって良くなってるなと自信はありますので、ぜひぜひもうリリースから3年もう4年近くになってやっと出てきた映像なので、ぜひ楽しんでいただければと思いますのでよろしくお願いします。今後もどんどん作っていきます。そうですよね、リリース当時からいましたもんね。そう最初の映像メルザだからね、白から黒で。そうですよね。今回のメルザはどういう感じになるのか、私が設計しておりますので、もしあれたらYouTube のコメント欄がオリリーとなりますから、弱いぞはい、ということでですね、今回はこの辺でお別れしたいと思います。ぜひね、この動画が良かったら高評価、そしてチャンネル登録していただけたら嬉しいです。またね、コメントもしていただけたら5段6段とやっていきたいと思いますので結構長いことやろう。次誰指名制にしますとか言っていいとも方式でやっていきますので、ぜひ皆さん、応援していただけたら嬉しいです。本日はこの辺でお別れしたいと思います。またお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。